今回はスマホのテザリングについて紹介したいと思います。実は以前スマホのテザリングで外でも iPad を使ってみようという動画を投稿しました。おかげさまで私のチャンネルは規模がまだ小さいのですが、割と多くの視聴者の方に見ていただくことができました。ですが、テザリングは理解するのが難しく、つまずきやすいので、もう一度以前投稿したものより分かりやすく解説した動画を提供したいと思い、今回投稿しました。今回は Android のスマホでのテザリングに絞って解説しています。iPhone はまた後日別な動画で投稿したいと思います。iPhone をお使いの方は後日 iPhone 向けの動画を出しますのでご期待ください。以前私が投稿した動画もありますので、よければそちらもご覧ください。このチャンネルの動画では iPhone、iPad などのガジェットやその活用、格安 SIM について紹介しています。少しでも皆さんの役に立つ動画を作っていきますので、画面右下にある登録ボタンを押してチャンネル登録よろしくお願いします。この動画は2021年3月27日時点での情報に基づいて配信しています。ご了承ください。この動画の流れですが、最初にテザリングについて解説します。2つ目にテザリングに必要なものについて解説します。3つ目にテザリングの種類とそれぞれの特徴と注意点について解説します。最後にテザリングの方法について解説します。それではテザリングについて解説していきます。テザリングとはざっくり言うと、スマホのモバイル通信を利用して Wi-Fi 専用のタブレットやノートパソコン、ゲーム機などをネットに接続させる方法のことです。Wi-Fi 専用のタブレット、例えば iPad、ノートパソコン、ゲーム機を外でネットにつないで使うためには、ポケット Wi-Fi を契約して使用するか、SIM カードを挿して使うセルラー版の iPad などのタブレットを購入して、そのタブレットのモバイル通信の契約をする必要があります。ですが、このテザリングという方法では、皆さんがお持ちのスマホを使ってタブレットやノートパソコン、ゲーム機をネットに接続させることができます。皆さんがドコモや au などのキャリア、または格安 SIM と通信契約を結んで、外でネットをしたり、通話がしたりできているかと思います。テザリングではこのスマホの通信を利用して、スマホがポケット Wi-Fi のような他のタブレットやノートパソコン、ゲーム機などの端末をネットに接続させる中継機の役割を果たします。スマホからタブレットなど他の端末に接続する方法は主に Wi-Fi や Bluetooth といった接続方法で接続します。テザリングをすることのメリットは、タブレットやノートパソコンのためのモバイル通信やポケット Wi-Fi の契約をする必要がなく、お金がかからないという点です。常に屋外でタブレットやノートパソコン、ゲーム機を使わない人は、このテザリングで十分間に合うかもしれません。便利でお得なテザリングですが、タブレットやノートパソコン、ゲーム機でネットに接続してデータを使った分、スマホのデータ通信量も消費されますので注意が必要です。それでは次にテザリングに必要なものについて見ていきましょう。まず最初に必要なのは皆さんが持っているスマホです。そしてそのスマホはドコモや au などのキャリアまたは格安 SIM などと契約し、モバイル通信ができる状態のスマホである必要があります。言い換えると外でネットができる状態のスマホということになります。テザリングではこのスマホを中継機として他のタブレットなどの端末をネットに接続させるのに必要になります。次に必要なのはネットに接続したいタブレット、ノートパソコン、ゲーム機といった端末です。これらの端末は Wi-Fi や Bluetooth に接続できる必要があります。そして最後に必要なのは皆さんがスマホの通信で契約しているキャリアの確認が必要になります。それは通信キャリアによってはテザリングがオプション扱いになっていて、テザリング機能を使えるようにするために別途キャリアへの申し込みが必要になります。
ですので、ご自身で契約しているスマホがテザリングオプションへの申し込みを行う必要があるのか、もうすでに申し込みがされているのか確認する必要があります。テザリングを行う際、意外とつまずきやすいところです。それでは通信キャリア各社についてテザリングの申し込みの必要があるのかどうか、料金は発生するのかについて調べてみました。動画で紹介していますが、テザリングを行う際は必ずご自身でも確認をお願いします。ドコモの場合ですが、テザリングの申し込みは不要、料金も無料となっています。ですが、古いプランもこの通りかどうかは私はわかりませんので、必ずご自身でドコモのウェブサイトで確認するようにしてください。次に au の場合ですが、テザリングを行うにあたり申し込みが必要、料金はプランにより発生するとなっています。ソフトバンクの場合ですが、申し込みが必要、料金はプランにより発生するとなっています。楽天モバイルの場合はテザリングの申し込み不要、料金も無料となっています。最近始まったキャリアの新プラン、ドコモのアハモ、au のポボ、ソフトバンクの LINE もはテザリングの申し込みは不要、料金も無料となっています。そして Y モバイルはテザリングの申し込み不要、料金も無料となっています。UQ モバイルもテザリングの申し込み不要、料金も無料となっています。IIJ ミオ、ビッグローブモバイル、マイネオ、OCN などの格安 SIM もテザリングの申し込み不要、料金も無料となっています。それでは次にテザリングの種類について解説します。テザリングは先ほど解説したように、皆さんが普段使っているスマホのモバイル通信を利用してタブレットやノートパソコンをネットに接続させる方法なのですが、以下の種類があります。1つ目は Wi-Fi を使ったテザリング。2つ目は Bluetooth を使ったテザリング。3つ目は USB ケーブルを使ったテザリングがあります。この動画では上2つ、Wi-Fi を使ったテザリングと Bluetooth を使ったテザリングについて解説します。3つ目はこの動画では取り上げないのでご了承ください。次に Wi-Fi でのテザリングについての特徴と注意点について解説します。Wi-Fi を利用したテザリングはこの図のようにスマホとタブレットやノートパソコンといった端末を Wi-Fi で接続します。こうすることでタブレットやノートパソコンをスマホを介してネットに接続することができます。その特徴として Wi-Fi などでケーブルを使わずに無線で接続できます。また Wi-Fi などで比較的回線速度は速いです。ただしスマホのモバイル回線速度が遅い場合、それ以上の通信速度がテザリングで得られるわけではないので注意してください。あとは Wi-Fi でのテザリングの場合、バッテリーの消耗が激しい点が挙げられます。特にスマホのバッテリーの消耗が激しくなるので注意してください。最後にこれはテザリング全体に言えることですが、通信の使いすぎには注意が必要です。タブレット、ノートパソコン、ゲーム機などデータ通信をした分、スマホの通信量が消費されます。それでは Bluetooth テザリングについての特徴と注意点について解説します。Bluetooth を利用したテザリングについても Wi-Fi の時と同じで、この図のようにスマホとタブレットやノートパソコンといった端末を Bluetooth で接続します。こうすることでタブレットやノートパソコンをスマホを介してネットに接続することができます。その特徴としてBluetooth などでケーブルを使わずに無線で接続できます。Bluetooth の回線速度は Wi-Fi に比べると遅いです。ですが、ブラウジングや画質をあまり上げない状態の動画視聴では問題なく利用できる程度の速さです。Bluetooth テザリングの大きな特徴として、Wi-Fi でのテザリングに比べバッテリーの消耗が少ないという点が挙げられます。個人的にはテザリングはこの Bluetooth テザリングがおすすめです。Bluetooth テザリングでは通信速度が遅い場合は Wi-Fi でのテザリングを試してみると良いと思います。最後に Bluetooth のテザリングでも通信の使いすぎには注意が必要です。タブレット、
ノートパソコン、ゲーム機などデータ通信をした分、スマホの通信量が消費されます。それでは次にテザリングの方法について解説します。まずはキャリアへの申し込みについてですが、au、ソフトバンク以外、例えばドコモ、楽天モバイル、格安 SIM、アハモ、ポボ、LINE モなどは申し込み不要になっています。次に au の場合ですが、au のウェブサイトを訪れます。au のウェブサイトの検索欄にテザリング申し込みと入力して検索するといくつかのページが出てきますが、ここではテザリングオプションのページを表示させます。するとお申し込みのボタンがあるので、ここをクリックすると申し込みはこちら MyAU のボタンがあるのでクリックします。MyAU にログインを求められるので MyAU の ID とパスを入力してログインしてください。私は au と契約していないのでここまでしか見せることができませんが、 MyAU にログインすると皆さんご自身のオプションの加入状況を見ることができるかと思います。その中でテザリングのオプションがすでに申し込まれているのか、まだ申し込んでいないのか確認できるかと思います。まだテザリングが申し込まれていない場合はここから申し込みを行いますが、 au の契約しているプランによってはテザリングの料金が発生しますのでご注意ください。テザリングの料金がどのプランで発生するかは au のウェブサイトで見ることができます。それでは次にソフトバンクの場合の申し込みについて見ていきましょう。ソフトバンクのテザリングの申し込みを説明したページの情報に基づいて説明します。マイソフトバンクにログインします。下にスクロールするとサービス一覧を見るという項目があるので選択します。申し可能なサービスのテザリングオプションを選択します。サービス内容確認後、次へを選択します。最後にお申し込み内容を確認し、同意するにチェック。申し込みでお申し込み完了です。ただしご自身の契約プランによってはテザリングオプションの月額料金が発生しますのでご注意ください。それでは次に Android スマホとタブレットのテザリングの設定を解説します。最初に Wi-Fi でのテザリングを行います。Android 端末でiPad に Wi-Fi でのテザリングを行ってみます。Android の場合は端末やメーカーによって若干方法が違うかもしれませんが、私の持っている端末で紹介します。まず最初に Android 端末の場合、データセーバーがオンになっているとテザリングできないので、このデータセーバーがオンになっていないか確認しましょう。データセーバーの確認は私の端末の場合、画面の上からスワイプすると表示されるクイック設定パネルから見ることができます。Android スマホの設定の画面を開きます。ネットワークとインターネットをタップします。次にアクセスポイントとテザリングをタップします。Wi-Fi アクセスポイントをタップしてオンにします。この画面でアクセスポイントのパスワードを見ることができます。初めて iPad などの端末と Wi-Fi のテザリングを行う場合、相手側の端末でスマホの Wi-Fi に接続の際、パスワードを聞いてきますので、その時に入力する必要があります。次に iPad を操作します。iPad の設定の画面を開きます。Wi-Fi をタップします。すると Android スマホの端末名が出てきますので、この端末の Wi-Fi をタップします。この時テザリングを行うスマホと初めて接続するときは、そのスマホのアクセスポイントのパスワードを聞かれるので、テザリングを行うスマホに表示されているパスワードを入力します。私のスマホの場合はアクセスポイントのパスワードのところをタップするとパスワードが表示されます。
スマホの Wi-Fi にうまく接続できたら、このように上の方に表示されます。Wi-Fi でテザリングを行う際は、iPad の場合、小データモードをオンにしておくことをお勧めします。小データモードは右の i マークをタップすると、小データモードとありますので、ここをタップしてオンにします。小データモードをオンにすると、選択した Wi-Fi ネットワークでのデータ使用量を節約できます。具体的には自動アップデートや写真の同期など、バックグラウンドタスクが一時停止されます。それではうまく接続できたか試してみましょう。ニュースアプリを開いてみます。次に YouTube を開いてみます。テザリングがうまくいっていると、このようにブラウジングや動画視聴ができます。では次に Bluetooth でテザリングする方法について見ていきます。Android の端末で iPad に Bluetooth でのテザリングを行ってみます。Android の場合は端末やメーカーによって若干方法が違うかもしれませんが、私の持っている端末で紹介します。スマホの設定の画面を表示させたら、ネットワークとインターネットをタップします。アクセスポイントとテザリングをタップして、Bluetooth テザリングをオンにします。次に iPad の設定の操作を行います。iPad の設定の画面で Bluetooth をオンにします。iPad とペアリングをしていない場合は、先にペアリングをします。方法はまたスマホに戻って、接続済みの端末をタップします。接続の設定をタップします。Bluetooth をタップします。新しいデバイスとしてペア設定をするをタップします。するとスマホ、iPad 両方にペアリング候補として下の方に表示されるので、スマホか iPad のどちらかに表示されている方をタップします。するとペアリングの要求の画面が出てきますので、スマホ、タブレットともにペアリングをタップしてください。iPad の画面に戻ってテザリングを行うスマホの端末名が出てきますので、その端末をタップします。すると iPad 側にこの鎖のマークが出てきます。このマークは Bluetooth テザリングに接続していることを表しています。それでは接続できたかどうか、先ほどのようにニュースアプリと動画視聴で試してみましょう。ニュースアプリを開いてみます。次に YouTube を開いてみます。Android スマホのテザリングを利用して iPad などのタブレットを外でもネットに接続できる方法を紹介してきました。便利なテザリングですが注意点があります。先ほども伝えましたが、テザリングを利用してタブレットやノートパソコン、ゲーム機をネットに接続させて行ったデータ通信は、テザリングしたスマホのデータ通信として消費されます。ですので、たくさんタブレットなどでデータ通信をすると、契約しているスマホの月のデータ量を超過してしまい、通信制限がかけられてしまうことになりますので、通信のしすぎにはご注意ください。また iPad などのタブレットの場合、バックグラウンドでアプリを更新されてしまうことがあります。アプリによっては 1GB 以上のデータ量を消費してしまうことがありますので、アプリの更新をされたために
データ通信の使用制限に達してしまうといったこともあり得ます。なので iPad などのタブレットをテザリングで使用する際は、テザリング中にバックグラウンドでアプリの更新や写真の同期をしないようにすると良いです。それではどのようにしてテザリング中のバックグラウンドでの更新を抑えてデータ通信を節約するか紹介したいと思います。一つ目は、外出前はなるべく家の Wi-Fi でスマホ、iPad のアプリの更新やゲームなどの必要なダウンロードを済ませておくことです。こうすることで出先でアプリやゲームのダウンロードを行う必要が少なくなります。二つ目は Wi-Fi でテザリングを行う場合、iPad の Wi-Fi の設定で小データモードをオンにするという方法です。これを行うことでテザリングで使用している Wi-Fi 接続時にアプリの自動更新が行われなくなります。小データモードについては Wi-Fi でのテザリングの方法で説明したのでやり方は省略します。皆さんもテザリング機能を使ってみたいと思ったでしょうか？この動画が少しでも役に立てたのなら嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。今後も少しでも皆さんのお役に立てるような動画を作っていきますので、画面右下のチャンネル登録ボタンからチャンネル登録よろしくお願いします。